We are Team 48のあまりとバカバ富士サファリパーク。なんでこれを選んだかと言いますと、全く関係ないんですけども、関係ないんかい。はい、今回ね、僕たち男女 YouTuber、はい、男子4、女子4で、まあ、YouTube やらせてもらってるんですけども、そうやね、僕たちやっぱ家族のような仲のいい YouTuber だとか有名だと思うんですけども、仲が良すぎるがゆえに、ちょっとキュンキュンする仕草しても全然女子って何も反応しないじゃないですか。まあ、いや、私こんな顔は僕で、こんなにもうスペック良くてもう完璧なのに。そんなことないよ、やめて、突っ込んでくれ。普通に僕たち2人でね、女子させたのかなと思いました。女子メンバーに珍しいね、はい、ということで今回やってた企画は、急にお姫様抱っこしたらさすがのメンバーでも恋に落ちる説。はい、はい、今回やっていきたいと思うんですけども、はい、やっぱり女子が一番男子にやってもらって一番キュンキュンする仕草、はい、これお姫様抱っこだと思うんですよ。なるほどね。なんでまあ今から女子メンバー来ると思うんですけども、はい、ちょっと2人で仕掛けていこうかなと OK です思います。まあ普通にお姫様抱っこしたとしても、はい、多分女子って普通にはキュンキュンしないと思うんですよ。まあ確かにね。だから僕たちやっぱりここを使って一つちょっと仕掛けをしてるんで。おー、なるほど。それを皆さんお楽しみにしていてください。そしておい、今見てるそのカメラ、これ YouTube 確認してる女子、そこのお前らね、お前らこのハートあれば、これもこれは掴んだのかな、確保しとけよ。それでは行きましょう。んやりよう。
ごめんね、重たいよね、ごめんね、プルプルしてるよ、ごめんね、ちょっと待って、怖い、俺落ち着いた、行いたいと思います。勝負じゃ。